買ったばかりのホットクックが突然故障。加熱調理ができなくなって修理をした時の私の体験談をお伝えします。皆さんこんにちは、みすずです。今日もほっこりおうちご飯を見てくださってありがとうございます。今日なんですけども、我が家で日々活躍してもらってるホットクックが故障した時のお話をさせていただきます。ホットクックって何って思われた方には、過去にホットクック説明動画投稿しているので概要欄にリンク貼っておきますね。また今回も目次をご用意してます。気になるところだけでもご覧ください。多言語字幕もつけてます。我が家のホットクックは購入から44日目で壊れました。この時の症状は、電源は入る、いつも通りホットクックがおしゃべりする、混ぜ技は動くですが、出来上がってみると全く温かくない状態です。加熱調理ができなくなりました。前日まではなんてことなく調理を行ってくれていたので、とにかくびっくりしました。結論から申しますと、故障したのはヒーター部分、修理によって取り替えてもらいました。原因は不明です。購入店舗に確認したところ、お客様の使い方などによる故障ではないと思われますとのお返事でした。とにかくこの部分を交換して今まで通り使えるようになりました。次は故障した時私が実際に行った手順をご説明します。修理をするかどうかの前にご自身でできる確認ポイントが2つあります。1つ目はコンセントプラグの着脱。抜いてしばらくしてからもう一度スタートさせると動き出すことがあるようです。2つ目は内鍋を洗い直す。この2点を行うと解決する可能性があるとサポートセンターで伺いました。もし今同じ症状で困ってらっしゃる方は一度確認してみてください。それでもダメな場合は問い合わせをしましょう。その前に公式サイトの Q&A を確認します。シャープのサポートページを開きます。製品の型番を入れます。この中のよくある質問を見てみます。検索結果をさらにカテゴリーで絞り込む。故障かなを選択。この中にご自身のホットクックの症状が書かれているか確認します。今回私は温まらなくなったなので、この中にはありません。次に一つ前のページに戻ります。故障診断ナビを見てみます。症状を選択してくださいとあり、8つの症状が書かれています。左下の調理完了したが温まっていない、こちらが該当しそうです。以下の項目をご確認くださいとあり、延長ケーブルの使用やタコ足配線になっていませんか？電源ケーブルを抜き1分程度してから差し直してお試しくださいとあります。これでも改善しなかったので次のページに移動します。申し訳ございません、製品の不具合が考えられますと書かれています。なのでここまで見てまだ1ヶ月しか経ってないのにもう修理なのかなと少々驚きましたが、念のためサポートセンターに問い合わせをしてみました。ちなみに修理の料金ですが、修理概算料金を確認する、こちらをタップしていただくと確認することができます。保証期間内の場合はこれらの修理代金は基本的にはかからないかと思います。続いて問い合わせの方法です。先ほどのページに戻り、ここからチャットで質問する、もしくは電話、メール、そして LINE で質問ができます。電話は月曜日から土曜日の午前9時から午後6時まで、日曜祝日は午後5時までになります。チャットでの問い合わせは心メンバーズへの無料会員登録が必要になります。まだ会員登録されてない方は登録しておくと、毎日会員サイトにログインする際にログインポイントがもらえますし、ホットクックを使用するたびに1回ガチャが引けますよ。オペレーターとのチャットは午前9時から午後9時まで、日曜祝日は午後8時までです。電話よりも少し長い時間対応していただけます。ログインをしてこちらからオペレーターとのチャットが開始されます。混み具合ですが時間帯によっては少々待ちます。とはいえ私は土曜日の夜に故障しましたが、5分ほどだったかなと思います。待っていたらすぐにつながりましたよ。この時にログインしていても故障した機種名など聞かれますので、型番準備しておいてください。さて問い合わせた結果、私の場合は修理が必要とのことでした。ホットクックの修理の方法には3種類あります。1つ目は購入店舗への持ち込み、2つ目はシャープセンターへの持ち込み、3つ目は郵送。
この3種類です。ご自宅近くの電気屋さんでホットクックを購入された場合は一番手軽に修理に出せますね。故障書を持参して購入店舗に持ち込んでみてください。ネット購入の場合は購入された店舗に一度確認をします。私は楽天市場で購入したので購入店舗に連絡し修理に対応していただけるとのことでしたので送らせていただきました。続いてシャープセンターに持ち込む場合、シャープセンターは全国に10カ所あり、お近くの方は持参して修理に出すことができます。その際予約は不要だそうです。郵送の場合は保証期間内であっても送料、代引き手数料、そして梱包資材費、こちらがかかってきますので注意してください。ただ自分で梱包しなくてもいいですし、自宅で全て終了するのでこの方法が一番手間がないのかもしれません。修理期間はだいたい2週間、混み具合にもよるそうです。私の場合は間に祝日が2回あったので2週間以上かかって戻ってきました。以上が私が体験したホットクック修理の流れです。ホットクックに材料を入れて、あとはお料理が出来上がるのを待つだけのつもりでいたのに突然作れなくなるととっても焦りますね。また今回のように再び突然故障などということになると焦るので、予防策は何かないかとサポートセンターに問い合わせてみました。まず今回私のホットクックは本体底のヒーターの不具合でした。故障前、私はホットクック使用のたびにこの底の部分拭き掃除をしていたんです。なのでもしかするとここはあまり触ってはいけないのかなと思い、ヒーター部分の拭き掃除はしない方が良いのでしょうかと質問してみたところ、汚れたらお手入れを推奨していますとのお返事でした。なので拭き掃除にはさほど問題はなさそうです。またホットクックには電源ボタンがありません。コンセントの抜き差しで電源をオンオフしています。シャープさんの公式のツイッターでコンセントのつなぎっぱなしを推奨と書かれています。そのためこの点も質問してみました。コンセントは差しっぱなしにしていた方が壊れにくいのですかとの質問に対して、コンセントは差しっぱなしでもどちらでも問題ございません。どちらが長持ちしてどちらが不具合が起こりやすいという検証も行っておりませんとのお返事でした。シャープさんのツイートはメニューのダウンロードのお話ですので、コンセントは差しっぱなしでも抜き差しをしてもどちらでも大丈夫なようです。我が家では使用のたびに差して終わったら抜くという形にしています。ということで今回は短いですがホットクックが突然故障した際の修理の手順をお伝えしました。ホットクックはとっても便利なキッチン家電ですので突然壊れると困りますね。故障させずに長持ちさせたいです。参考になったよという方は高評価、そしてチャンネル登録していただけると嬉しいです。またこのチャンネルでは普段お砂糖みりんなしレシピを投稿していますのでよかったらそちらもご覧ください。最後までご視聴くださりありがとうございました。この後も素敵な一日をお過ごしください。また次回の動画でお会いしましょう。みすずでした。今日も見てくださりありがとうございます。このチャンネルはお砂糖みりんなしレシピを載せています。チャンネル登録高評価していただけると嬉しいです。詳しいレシピはブログに書いてます。概要欄リンクからどうぞ。Twitter、Instagram、TikTok などもやってます。